ということになっておりますので、どうぞお待ちいただいており、この組を聞いていただきます。一度、報告がありました。というストーリー、最後のパンダが分かりやすいよね。上のギザギザが。下がっている方ではないかと。